動画が途中で切れてしまったと思った方申し訳ございません。実はもう一台ありまして、同じくドアミラー買い、フェンダーミラーですね。でポール、旗ポールですね。コーナーポールじゃないです。同じくスタッドレスのスーパーサルーンで、色も202で、文句なしの一台でございます。ちょっとドアのところにポコンと、ここですね、ここ今柱のところに見えるちょこっとエッグポンみたいなのが、ちょっとこう同僚の人と狭いところに寄せたりするとちょこっとありますね。ポコッとですね、すいません、完全な車というのはございませんので、ただ超極上というのは間違いないと思います。センサーついてますね。やはりさっきの車の召喚時もあったセンサー、あれがここの表示で出るのかもしれないですね。またもや12万キロでございます。エンジンも一発始動で、ということはガスの期限もまた令和5年まで、35の数字が平成35の更新書いてあるかなって期待しちゃいますね。どうでしょう、やりました。あ、電話番号あの絶対これ前のオーナーの人と聞きに行かないでくださいね。もうあの担当も違かったりですね、もう完全にあの離れてる車ですから、もうこちらですね、あのこうやって私ども責任持って動画撮る、ちょっと映っちゃったのはちょっと勘弁してもらいたいです。あの、まあ、随分前ですけどね、そういうあの業者オークションで買った車が以前他の車屋さんで販売された履歴が残っていたと。それでうちが販売してるのに、その前のお店が専門店だったもんで、そっちの方に、いや問い合わせしちゃったっつって、そこのお店からあのえらい怒鳴られたことありますよ。なんだおめえあの捨てっところよみたいな、あのビーバップハイスクール上等のテル町のあの一直線の、あの山あり谷ありの声じゃない、一直線の切れ方の声でしたね。怒られました。すいません、ちょっとうちの担当が今いないもんでだって僕がアップした動画だったんですけど、はい、エンジンルームもう間違いなく綺麗です。アワンティアルエンジン12万キロですね。ここもなかなか出てこないもんでございまして、26年というのも、まあ、お宝と言っていいレベルかと思います。この先も安心して乗れる素晴らしいネタではないかと思うんですけども、もちろんあのちゃんと整備をされる方が乗っていただくので正しいかと思います。もちろん自家用で乗るのも結構でございます。シートの状態も悪くないですね。ペアキー2個付きで、まあ、いいことばかりでございますね。同じように付いてたかなと思ったら、こっちはビスワノがないですね。ペン立て、何気にペン立てが役に立つんですよね。便利なんですよね。見えますか、この黒いペンの先っぽがこう入れようとしたら空振りしちゃってついちゃってる感じなんですね、まあ、お仕事の車の良さを感じたとさせておりますが、まあ、本当にこれそうそう出るもんじゃないですからね。はい、ちょっとお高いですけども、ご興味のある方ぜひ。オットマンのこれ付きのですね、アイドルストップ付きの、独書灯付きの、エアピューリ付きと、ソロに揃った1台、よし、よろしければご検討くださいませ。はい、夏タイヤにするとか、あのフェンダーミラー残ってんのとか、あ、ドアミラーですね、残ってんのとか、そういうのもあのもし聞いてくれれば、あるものはあるでやらせていただきます。よろしくお願いします。目白自動車でした。